イブシコータ、うん、はい、彼についてはどう、なんかありますか。イブシは最初あれだよ、木村さんが連れてきたんだよ。そう、もともと木村さんと、ね、あの仲が良かったのが、イブシは当時大成塾っていう、はい、あの空手の道場に行ってて、うん、でそこの大成さんっていう K-1 のレフリーになった人が、はい、木村さん仲が良くて、イブシがよくね、その船橋のビアガーデンはい。の、あの、ララポートの、はい、あの、宮崎プロス見に来てたらしいです。あ、そうなの？そう。見に来てたの。へぇー。それで、見に来てて、で、あの、DDT に入りたいです。って言って、オーナーさんに、オーナーさん、だから、今した K2 トーナメントっていう、はいはい、K1 の、まあ、勝って優勝したら、K1 に出れるっていうトーナメントに、はい、優勝したのよ。うん。で、で次 K1 だっていう時に、オーナーさんが、じゃあ次 K1 だよって言ったら、いや、K1 僕出れませんって言って、あいつが。これで、なんでって言ったら、いや、僕プロレスやりたいんで、って言って、はい、大谷さんも相当ショックだらしいからね。さすがですね。いや、さすが、あいつはもうやっぱ持ってるいろんなものが、やっぱり、はい。で、来たのがイブシ。イブシは、でも、最近イブシは微妙に被ってて、それこそこの、ヨネダンドボールの、あれも語らせてもらったんですけど、彼の合同練習、入門して、最初の合同練習の本当、1、2回ぐらいは一緒に、練習してるんですよ。で、その時に僕はもう、一番最初で、こいつは天才だって思った選手って言って、これ語らせてもらってる。それはやっぱイブシですね。一番最初の合同練習から、こんなことできるって言ったことが全部できたんですよ。ああ、まあそうね。全部できた上に、こっちが求めてないことまで全部できたんで、これは凄すぎるな。一番最初の合同練習で思いましたね。ああ、確かに。はい、で、彼がデビューして、デビューするのを見届けて、その直後ぐらいに僕辞めてる。ああ、そうか、そうか、そうか。2003年の4月とかかな。はい。多分。イブシはまあでも、まあ本当に天才だったよね。天才でしたね。そうそうそう。あの、見たもの、自分の目で見たものが、はいはい、そのまま自分の動きでできるっていう。はい、できちゃう。そうそうそう。はい、そういう人、まあなんか佐山さんもそういう能力を持ったらしいんで、そう。イブシはやっぱそうだったね。あとやっぱり、まあやっぱり当時が変だったよね。はい。そう。イブシは。なんかあの、よく若手たち仲良かったのよ。はい。そう。それこそ、誰、高梨とかもなんかいたのかな。高梨とか。秋元とか、ね。秋元とか、はい、イブシとか、はい、チェリーとか、よくなんか遊びに行ったりとか、うん、そうそうそうしてて、そう。そうだね。まあでもやっぱりイブシはやっぱり、あ、こいつは、多分、スターになれるなっていうものは思ってたね。はい、同じこと言うじゃないですか。そうそうそう。まさか IWGP 幕とかまでは思わなかったですけどね。そうね、IWGP 幕とまでは確かに思ってなかった。ドーム 2Ds をメイン両方張って勝っちゃうとか、そこまでは思わなかったですけど、まあでも、こいつは多分行くなとやっぱり、もう入門当時だと思いましたよね。そうだね、それは思ったね。物が強かったからね。はい、まあでも、イブシは、そうだね。今、頑張ってるけどね。最近は連絡取ったり会ったりとかするんですか？全然会ってない。もう新日本に入ったから、あ、もう、なんか、距離を置こうと思って。ああ、そうそうそう。いや、別にそれ変な意味じゃなくて、はいはい、なんか、多分よっぽどのこれは覚悟があったと思うのよ。はいはい、はい。イブシの中で。結局、今までのものを全部断ち切って、うん、新日本の中でやっぱ頂点を立ってやろうっていうのがあったんで、うん、あ、俺はもう、こいつ連絡するのやめようと思って。はいはい。あいつから、まあ、それまでは結構なんかちょこちょこ、うん、その人生相談みたいなのを答えたりとかしてたんだけど、うん、あ、こいつはもう、自分で歩くべきだと思ったんで、もう連絡取らないようにしようと思って。なるほど。そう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 。うん、まあ、でも頑張ってるもんね。はい、ね。うん。いや、すごいと思う。ほんとすごいと思う。そうだね。はい、うん。まあ、やっぱりでも、当然その片鱗はもちろんあったし、はい。さらに新日本に行って磨かれた部分もあるし、うんうん、まあまあそういう意味ではね、すごいですね、体もすごいですもんね、体もすごいよね、はあ、うん、やっぱイブシコータといえば、うん、やっぱあとケニーオメガ、ケニー、はい、ケニーは俺はそもそもどうやって発掘したんですか、ケニーオメガ、ケニーは紹介なのよ、当時、はい、アメリカカーニでなんかやりたいなっていうのがあって、はいはいはい、でアメリカに住んでる日本人のプロレスの、はい、まあファンの人とか関係者みたいな人がいて、はいはい、その人から売り込まれたの。
ケネオメガっていうのがいて、そう、WWE のファンもいたんだけども、辞めて、日本の DT 上がりたいって言ってるやつがいるって言ってて。で、確かに、その言われた1年ぐらい前とかに、ケニオメガっていうのから、俺とこの、T346 ファイヤーアットマーク Yahoo.CO.JP のメールアドレスに来たの、はい、来てたの。はいはい。確かに。売り込みがあった。売り込みがあったの。はい、でも、ケニオ、まあそんなの売り込みいっぱいあったからさ。まあ、まあまあありますよね。そうそうそう。外人、黒人選手売り込みなんて。そう。で、でもまあ、だからスルーしてたんだけど、うん、あケニーってそんないいんですかって、いや、これはいいですよ。つって。これはもう多分、すごく、まあまあ、いずれ絶対に短期間でトップに立てる器ですよって言われて、じゃあって言って、でも、正直、その、まあ、できる人間が、できますって言って、来られても困るじゃん。はい、やっぱ、色ないじゃん、やっぱり。はい、なんかやってくださいよって言って、ケニーに言っててください。何か、面白いこと、一芸じゃないけど、うん、面白いことやってくれたら、こういうところなんですよね。そう。面白いことやってくれたら、なんか考えますよって言っててくださいって言ったら、うん、ケニーオメガから、カナダの、その、湖の近くの家で、プロレスやってる映像を送られてきて、はい、多分俺が見た限りでは、はい、おそらく世界中でも初めての路上プロレスだったんじゃないかなっていう。なんかケニーと、まあ、なんとかっていうケニーの友達みたいにさ、プロレスやってて、家の中でプロレスやったのが、だんだん池の方まで行って、はい、で、湖に最後そいつが落とされるみたいな、はい、やつを、YouTube で送ってきたの。そう。あ、これはと思って、で、あ、だから当時 DDT もその、本屋プロレスが届いたからさ。はいはいはい。そう。で、あ、これは、イブシのいいライバルになるわと思って。すごい。そこでなんかだから、じゃあ、で、ケニーから、イブシの名前が出てたのよ。そう、イブシと戦いたいとか。だから、はい、あ、じゃあちょうどいいわと思って、イブシのライバルにしようと思って、呼んだの。で、最初いきなり、イブシとビアガーデンで当てたんだよ。新木場で。新木場で。はい。そう。したらもう会場出て、なんか外のコンテナのところ。ああ。そう。自販機から。自販機から。はいはいはい。いろんなやってて。でもあれだけの伝説の試合なって。そう。で、二人で多分波長もあったんだろうね、お互い。はいはいはい。そう。で、結局そのまま、タッグを組んで。そう。で、まあ、ゴールデンスターっていうのが俺と坂井、マッスル坂井で、つけた名前で。はい。はい、そう。どんな名前がいいかっていうので、なんかもう、金星ってゴールデンスターでいいんじゃねえみたいな。はい、まあまあ適当だから俺とサガに喋ってて。で、じゃあゴールデンスターだから、じゃあゴールデンラバーズで行こうって言って、うん、ゴールデンラバーズは誕生したんですよ。へぇー。でも結構ゴールデンラバーズ長かったですよね。うん、あれ新日本にも一緒に出た。新日本に出たよ。一緒に出た、うん。アポロ55とかやってるしね。アポロ55。アポロ55は、あいつ。あプリスデビットと田淵さん。はいはいはい。のアポロ55とやった試合が確かベストバウトに選ばれたじゃんだっけ。プロレス最初の。そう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 。え、その後、ケニーも新日本に。ケニーもそう。だからケニーが、イブシが新日本の二団体所属になって。はい、二団体所属になりました。そう。それで、はい、まあ、俺もどうやったら二団体所属になれるんだろうって言われたから、おお、そんな、簡単じゃないよ。はい。で、それは、ケニー難しいよ。って言ってたら、いや、もうでも俺は、やっぱり、チャンスが欲しいんだ。うん。って言ってきたから、うん、菅林さんに電話して、すいません、ケニーの名前があって言ったら、え、本当ですかってなって、動かしてたらね。そう。で、DDT さんでは、いいんですかって言われたから、いや、多分二団体所属ってのは、もう多分イブシだけだと思うし、はい、そんなに何人も二団体所属が出せないでしょって話で、そうですね。うん、だから、もううちとの契約は一回終わりにして、新日本さんに、もし、場を用意してくれたらば、移籍というか、まあ契約、うん、あれしてもいいですよって言ったら、あ、じゃあ早速話をしましょうって思って。へぇー。まあ、俺の中でも考えてさ、やっぱあるわけよ。一つの団体にさ、いてさ、なんかこう、やっててもさ、絶対マンネリになるじゃん。はいはい。だから俺マンネリが好きじゃないから、はい、正直。だから、まあ、自分自身も DDT にいたんだけど、2011年かな ?2011 年にユニオンプロレスに移籍してるじゃん。はい、俺。2011年に。そう、ユニオンに移籍してるんだよ。はいはいはい。そう、2011年にユニオン移籍して、あれも、まあ、DDT 別に飽きたわけじゃないんだけど、うん、まあ、もういいんじゃないみたいなのがあって。うん、結構ね、プロレスラーはマンネリとの戦いがありますからね。で、それもあるじゃん。やっぱりそれ、はい、マンネリとの戦いって。
俺ももうやっぱりその、あと、経営者やってると、うん、やっぱしんどくなるときあるじゃん。はい。やっぱり。めっちゃわかります。わかるでしょ。めっちゃわかります。そうすると、違うところでさ、なんかこう発散じゃないけど、はい、違うところでやっぱ暴れることで。めちゃくちゃわかります。そう、はい。なんかやっぱりこう、いろんなこうね、インスピレーションを得たいっても当然あるし、はい、やっぱり一つのところにずっとっていうのはあったから、だからケニーも多分そういう状態なんだろうなと思って。うん、ケニーに、お前何だったらすぐ持ってこいよって言って。うん、資料ファイアされたら戻ってこいって言ったし、はい、資料嫌だったらまた持ってこいよって言ったんで、うん、そう。っていうのがあって、まあ、1年前だね。1年前に、あいつは本当にリリーと戻ってきてくれて、よく。そう。まあ、ね、今はもう AEW だよね。AEW。トップスターだけどね。はい、そう。DDT からすごいスターが育ってますね。いや国内にも、海外にも。でもそれは、まあぶっちゃけ話言うと、やっぱスライクルってそうだし、みんなそうだよ、やっぱり。うん、出てて成功してる人間はもうみんな俺の中でやっぱり成功した人たちだと思ってるし。ああ。海君もやっぱそうだよ。あのタイミングでやっぱデスマッチにやっぱり移って、フリーダムス立ち上げてっていうのは、やっぱり自分の中でもやっぱり、ああ、すごい頑張ってるなっていうのあったし。そう。ありがとうございます。いやいやいや、いや。それ聞きただけでも今日来たくなりましたね。だって、俺、たまに言ってるような気もするんだけど。直接言われると思う。あ、そう。違います。いやいや。田中選手がグレート入団されましたよ、ね。はい。なぜグレートに？これですね、そもそも、まず、で、田中選手のこと、ユーガプレートは何だ？もうこれ、はい、僕、まあ、新日本プロレス、バイガマスが大好きで、はい、前田明さんって、どんな早く言うんですか？西角東京でやって、なんとか投稿ライブでしたね。猪木投稿ライブ。猪木投稿ライブ、はい。まあ、ユーガプレートに入っていくようになるシスター。はい。そして、まあ、その肩書きですよね。はい。グレートを。はい。もう、すでに、具体的にはもうコーチというか。でも、コーチ、に関しては強くなるための練習を田村さんがしてくれてるそうですよね、はい、だからそういうところ